目してるかで数増える。わかります。でまあ両方いいところ悪いところ両方イーブンに見てるんだったらどんどんなる。だから今無茶ぶりですからね。今無茶ぶりで書いてって言ってパッとスッと出てくるってことはそっちの方をよ普段考えてる。わかります。でそれいいわけじゃないですよ。で、まあ、トントンな人はそれ割とバランスよく両方見てるんだってことです。でだって好きなところを普段よく見てるという人は好きなのバーで出てる。俺はもう40個ぐらい好きなとこばっかりです嫌いなところはまあ半分ぐらいですね。でもね、まあ、どっちがいいわけじゃなくて、まあ、最初にね、あのまあ自信の話なんで、好きなところはちょっと分かりやすいと思うんですけど、好きなところははっきり分かってると、まあ、これ自信につながりますよ、間違いなく。それ分かります。こういう自分が好きだという人は、そういうのが多い人って、これ、まあ、つながりやすいです。でも、必ずしも単純にそうじゃないんですけど、例えばだから、数が嫌いなところが多かったとしても、好きなところがちゃんと多くあって、それがすごい強ければ、ここ、つながりやすい。そうですね。だから俺、例えばみんなが将来先生になった時に、これちょっとね、覚えておいた方がいいんですけど、どういう子供と関わりやすいか、わかります？どういう子供と関わりやすいかというと、自分の好きなところとその子の好きなところが一致してるときです。わかります。例えば音楽の趣味に共通したら仲良くなりやすいですよ。友達とね。子供とも一緒です。性格似てるなっていう子も、だから長所似てるなっていう人も子供だったら付き合いやすいんです。わかりますね。だから好きなところが幅が広いっていうのは、すげえだから、例えば教えるってのは子供に関わる自信になりますよ。で、自分で分かってるんですよ。無意識であっても自信につながるんですけど、はっきり分かってたら、なおさらです。だからそれ、1個でも2個でも3個でも、ここはもう絶対自分が好きなところ、はい、分かってます。あ、聞いた。なったら、これもうすっげえ話をする。授業してて、完全にアウェーだと思うから、あ、1人いた、ホームが。この雰囲気なら大丈夫だって、思えるかどうかですよね。この前で出て行くときに自信満々になれるかどうかはホームだと思えるかどうかでしょ。雰囲気ですよねっていう感じでね。それだから増えれば増えるほどいけるわけです。はい。だから今たった3分だからちょっと少なかったかもしれないですけどね、10分かかったらもっと出ますからね、絶対に。はい。でじゃあ逆にですね、嫌いなところですね、これもなぜか自信につながるんですよ。これ不思議な話なんですけど、これある作業をすると、ある作業をするだけなんですけどね、ちょっとやってみてほしいんですけど、今では嫌いなところあるじゃないですかね。まあどんどん立てるか知りませんけど、それからじゃあその嫌いなところがあったかゆえに俺はこれをやった、私は、まあ、それの場合ゆえに僕は強くなった、こういう短所があるがゆえに、あ、結果的にはこういうことが起きたら、それは何か良かったんじゃないのかみたいな話があるはずです、絶対に。そうです。じゃあそれをね、ちょっと、じゃあ、矢印引っ張ってですね、一個一個について、ちょっと書いてみてください。これがあったから、あ、こうだった。よく考えた。